楽しいお稽古でした。先生に何でも話してくれます。子供というのは褒めてあげること、個性や自主性を尊重し、のびのびと弾かせてあげることも大切です。きちんと両手で弾けるようになりました。少しずつ無理をしないで自分のペースで楽しみながら音楽と向き合っていきたいものです。猫ドキドキライオン。するとってもコミカルな曲でした。良い子のみんな、先生に何でも話してくれるととっても嬉しいです。無理をしないで自分のペースで楽しみましょう。にゃーん、バイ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 。来週また来る。嬉しい言葉をかけてくれます。子供たちはとっても良い子ばかりです。